キューブ。アルケミスト。榎本香穂と稲川雄飛の夕顔亭恋愛会議。さあいよいよ最後だね、雄飛。いや、ここまで長かったわ。最後の分析が楽しみだわ。途中で誰かさんが逃げ出さなかったらもっと早く済んでたと思うんだけどな。ぎっくな、なんのことだかカホちゃんわかんないな。それじゃあ気を取り直して最後の分析いってみよう。今回の対象は優しく頼れる学園のマドンナ、一ノ瀬ほどりちゃんです。一ノ瀬さんって隣のクラスの一ノ瀬さんだよね。直接話したことはほとんどないけど、誰にでもすごく優しいいい子って聞いたかな。そうそう、困った時はほとりちゃんを呼べってくらい何でも助けてくれる必殺お助け人だもんね。上級生や下級生からも人気の高いモテモテちゃんですよ。モテモテじゃなくて人望があるって言うんじゃない？いや、モテモテだね。何せさゆき先輩と比べられるくらいの超絶美人。しかも優しいとくれば、そりゃあ男の子もコロッと好きになっちゃうわけよ。そういえばともきも一ノ瀬さんが告白されて断ってるところを見かけたって言ってたって。なに、のんきなこと言ってんの。あんな超絶美人だったらあの長峰くんだってコロッと好きになっちゃうかもしんないじゃん。男なんてね、パンツ一つ見せられるだけでドキドキしちゃう生き物なんだよ。旦那はちゃんとつなぎ止めておかないと。だから旦那じゃないって。それにパンツなんてそうそう人の目に触れるものでもないでしょ。でもパンツじゃないけど水着姿の一ノ瀬さんは見てるじゃん。みんなでプールに行った時にさ、さゆき先輩に負けず劣らずのナイスバデーだよ。しなやかな腰のラインにたわわに実った二つの果実。健全な男子にとっちゃ目の毒ですよ。むしろご褒美。しかも最近の長峰くん、一ノ瀬さんを気にしてるようなことをよく口にしてるみたいだし。やっぱり体の魅力には勝てないか。カホ、なんだかおっさんくさいね。うはぁ、さりげない発言が本音っぽくてカホちゃんショック。ってあれ、長峰くんってモリコンだったんじゃ。もうそのネタはいいから。それにトモキが気にしてるのは何でも自分で背負い込んじゃう一ノ瀬さんの性格みたいで。ごめんね、夕日。ロリにもナイスバデーにもできなかった、私のもみたくを許して。もう私の胸はカホに育てられたわけじゃないわよ。そんなわけで長峰くんの周囲の女の子を分析してみたわけだけど、どうだった夕日？カホに悪ふざけさせちゃダメってことはよくわかったかな。そんな、ひどい。私はただ全力で長峰くんの性癖を分析してただけなのに。その結果がロリコンとかナイスバデー好きって、もういい迷惑だね。まあ私の分析が役に立たないって言うなら、あとは夕日が頑張るしかないでしょ。果たして夕日の思いの結末は、長峰くんは誰を好きになってしまうのか。それはもちろんあなた次第。あなたの好きなことの幸せをこのゲームで迎えよう。 DSP ソフト岩ダイアリープラスをよろしく。ねえカホ、だから誰に向かって言ってるの？ DSP 専用ソフト岩ダイアリープラス、2013年11月28日発売予定。よろしくお願いします。